はい、ソシャックメンです。エイピックスレジェンズのね、続きをやっていきたいと思います。で、このね、ウレイスっていうキャラが一時的になんか無敵の状態になって移動したり、 2箇所なんかつなげてポータルって言って、瞬間移動できるような、それでなんか敵を奇襲したりできるって、ちょっと中級者向けっぽいんだけど、なんかこの見た目がなんかちょっとリズっぽくない？あ、別のゲームのキャラにちょっと似てていいなと思ったんで、こいつで勝ちまくるっていうね。さあ、3番目なんで、この他の2人がちょっと選んじゃった場合はちょっと違うキャラに。このキャラも結構強そうなんだよね。じゃあちょっと初心者のくせにレイス使いますね。で、このジャンプマスターはね、この B ボタンで誰かにこう委任できるっていうのがあったんで、これちょっとこの人に任せて、こっち行く。頼むぜ。で、こいつをリーダーにしたことによって、結構立ち回りとかね、その辺も見ながらできると思う。よし、いい感じだな。どこにあるかだな。まず武器がどこにあるのかがちょっと分かってないので、あ、それか。この人たちについていくと取られちゃうので、あ、とりあえずここにいっぱい落ちる。いいぞ。これがね、ドロップポットって言って、味方がやられた時にここにその味方のカードを持っていけば復活させれると。おいいです、これ。あー、マックスマンか。このゲームはなんかスナイパー系よりも近接の方が強いみたいなんだよね。回復できるんで、味方が。で、あ、でもこれでいい感じだな。で、あ、バックパックも手に入った。ここはもう全部なんかあるぞ。あ、これ復活し、あ、ボディシールドとかあるって教えてくれてる。どこどこ。あー、あったもらうわ。よし、とりあえずボディシールドと回復剤的なものはちゃんと取っておかないと、敵に打ち負けちゃうので。あ、てかめっちゃ離れてる、俺一人だけ。あ、これ強そう。ちょっとこっちにしてもいいか。スナイパー俺苦手なんだよな。だからこれつけよう。で、これ G7 スカウト here. Optics here. スナイパー一応あるからっていうのを教えておこう。お、ちょっと範囲来てる、範囲。これやばい。Let's go this way. こっち行かないとダメでしょ。なんであいつ範囲の外にいるの。ラウンド2大丈夫、みんなついてきてる？え、なんかみんな範囲の外にいる。まあいいや、ちょっと単独行動気味だな。あ、入ってきたけど、あいつ大丈夫か？ダメージ受けたんじゃない？結構。なんかこれわざとギリギリのところに。あ、ドロップ。やったぜ。お、いいな、もらうぞ。Body shield here. Level 2. Shield cell here. Thank you. Med kit here. もらっていい？もらうか。これつけて。Enemy over there. 敵いた。Heard that. OK。Only one squad left.に聞き取られてたら死ぬんで。そう、このキャラなんか、そう、今使ってる、この自分が使ってるキャラが、なんだっけな、敵に狙われたりするとなんか謎の声が聞こえて狙われたことを察知できるらしいんで、それもちょっとね、なったらやってみたいな。そう、中二病っぽいキャラだからね、もう速攻で気に入ったんだよね。もうこいつ武器装備してねえからな。のんびりしすぎだろ。ただ敵がいないみたいなんだよね、全然。え、てかもうさ、スクワ随分生き残、何もしてないのにかなり生き残ってない？これス
クワットあと2つしかいないからね、敵武器は完璧なんで、あとは倒せるか。お、リングが閉まるか。あ、いいねいいね、これで絶対ここに来るでしょ、敵超怖い。そっか、あ、ケアパッケージ、いや、それ取りに行かない方がいいと思うな。あ、そこら辺に敵いますっていう信号出てる系。逆にこうやって外に出て、お、いたみたいだな。向かってく。これこれね、謎の声が。あ、やばいやばいやばい、マジか。こっちに来るんだ。どうする、特殊能力使う？いや、大丈夫そうだな。おお、すげえ、連携してたな。もう何の何の必要もなかったみたいだな。で、ここにボットを置いて、え、めちゃくちゃ怖えんだけど、あの、このキャラのなんか特色がうまく活かせないな。ピースキーパーとどっちが使いやすいんだろう。まあいいや、まあちょっと上に登った方が有利だよね。敵は近くにいるな。いや、活躍したいんだけどな。投げるか。クラウがいい。逆にちょっと、あの、特殊能力使う、これ使うとこうやって透明になれるんで。ただ危険なのがね、このね、エリアをね、やばいやばいやばい、逃げろ。で、これをつなげるんだ。今この辺につなげよう。じゃあポータルができるんで、そう、これで入ってくんだ。誰も使ってくれない、誰も使おうとしないポータル。まあそうですよね。さっきのやつらは結局どうなったんだ、倒したの。おお、すげえ、滑り台形式で。お、いいぞいいぞ、パワーアップだ。やめとけ、怖えな、敵がどこにいるか。おいだ、やべ、終わったなこれ。とりあえず、あー負けたか。あ、ちょっと今回は同じく使おうとしてる人がいるんで、まあ、その人にが使った場合は別に譲ってあげよう。多分俺より上手だろうしな。次の人何に使うかな。Real men use iron sights. I use heavy artillery. Let's go get the job done, brothers. あ、ジャンプマスターはちょっと譲ります。で、これで委任して。もう一人なんか抜けてったの、ソロで。ああ、もうプロフェッショナル系だね。わざと離れた場所行くんだよね。あのキャラってなんか結局、ポータルとかで繋げたりするからだろうね。ヘルメット2個かやべえな。まずはね、物資をしっかり揃えないとダメなんで。あ、何もねえな。よし、一人倒した。あー微妙だな。まだいる、まだいる。
とりあえず敵がねいなくなるまでは変にあっやったよし、いいね。ちょっとは弾ねえのか、弾欲しい弾、あそこにあるな、おっとすげえ早い、っこっちにしよっか、弾ないんで。お、やった。RE45 back back here level 1。こうやってね場所を教える。まあしょぼいアイテムだからあんまり意味はないと思うけど。これいいな、これ。これにしよう。これマシンガンじゃん。おっしゃ。来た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 。やべ、タンク役なのにめっちゃ追いつぶり。あ、やべ、敵に撃たれてる。やばいやばいやばい。Recharging shield。あの、あそこら辺に敵がいる。エネミースポット。オープニングファイア。これ。うん、無理よ。当てた。マジか。マジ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 。あ、やられた。あっそ。めちゃくちゃ敵いいじゃん。あーマジか、どうすればいいこれ。あもう死んだな、あの人やべえ。流せた。うわ地獄か。あれ取りに行ってもどうしようもないよね。いる、ここに。まずい、やられた。畜生。あ、終わっちゃった。負けたのか。あれか、あもうこれはあの生き残ってる人の、生き残ってる人のカメラで戦いの行方を見れるって。これね実はまだこれ、あ怪しい、これ生き延びれれば、とにかく死ななければ、あー死んでたね、死ななければあの復活のチャンスだったね。いやー完全にお荷物だったな。さあ今回はな、どっからスタートかな。2番目か。ジャンプマスターは誰かにもう任せよう。こっちにいるな。あっちはでも向こうに行ってるから大丈夫か。おおおお、なんだすげえすげえすげえ、吹っ飛んだな。あそこか。まずこれちょっともらおうね。You need to give me the peacemaker to need somebody else shotgun。 なんか話してるやついるな。ショットガンお前持ってないみたいなこと言ってんのかな。まあいいや、こいつ武器持ってないのか、もしかして。探しに行くか。じゃあ武器、マジで何も落ちてねえな。ちょっと探しに行くわ。敵がいそうで怖いんだよな。パウラー SMG here。で、これであいつに拾わせて。これはライトラウンドだからいらないよね。これもらっとくか。もう落ちてないかな、武器。あいつが武器拾えてないので、このままだとね、負ける可能性がある。あ、これちょっともらっときたいな。とりあえず、しょぼいけどなんとかなるかな。あ、拾ってる。あ、じゃあ、じゃあもらうわ。これ使えな。じゃあ G7 スカウト here。 Light ammo here。 いいね、この連携超できてるでしょこいつと。
いい感じだな。そう、こうやってね、なんか言葉を一言も発しなくても相手にね意思疎通できるっていうのが結構すごいんだよね。これもあったな。あ、死んだな。Thank you. ちょっと待った、あいつ死んだな。マジか。ちょっとリカバーしたいな。Recovery opportunity. Let's make the choice. ただ敵がいる恐れがあるんで、気をつけていって、それ気をつけた方がいいよ。多分敵いると思うんで。うわ、なんだこれ。倒してくれ。クソ、やられた。いや、せっかくちょっとあれだったな、連携取れてたのにな、すぐ死んだな。